おはようございます。とりあえずこの人たちをスプレーパテでやっつけようかな。さあ多分最後のスプレーパテになるであろう。スプレーパテが終わったよ。これは歪みではないんだよ。純正はこれぐらいえぐれてる。これあれやな、銀スカの方がえぐれが少ないな。やっぱ純正はやっぱこんぐらいえぐれてるんだよ。ああ、そこか。結構ばっくりいっちゃうな。結構ばっくりいっちゃうんだよ。結構ばっくりいっちょんぐれが純正なんでな、やっぱ。ほんでしかもここがこう逆アルになっちゃうのでな、純正っちそうやな。なあ、これが純正なんでな、銀スカはもうフラットになってしまった。ここわかるかな、動画じゃ分かりづらいけど、もともとがあれはな、入っちゃったね。これが純正と思う。で結構コメントにスプレーパテを何回も言って端が厚くなるので嫌ですみたいなコメントあったんですけど、実際わかるかな。これ端はほとんど塗ってないんですよね。端はもうちょっとエスコが透けるぐらいしか塗れてないしか塗ってないんですよ。だからこう厚くはなんないかな。で最終的にもうエッジの方は全部ほとんど研いでしまうので、端がこう厚くなってくるっていうことはないかな。で実質スプレーパテも漏れるようで漏れないんですよね、実際。さあこれでどれぐらい漏れちゃうのかな。多分皆様が思ってる以上に厚みはないと思います。1ミリなんか全然ないですもんね。スプレーパテ今結構ベッドに2回ぐらいいった感じでは、インターバル置いてかなり重ねても1ミリとか盛るのは結構厳しいかな。じゃあそもそもなんでスプレーパテいくねんちゅう話になるのかな。どっちかっちゅったらペーパー目の目消しな要素が多いんかな。フェンダーの端も多分動画じゃ分かりづらいと思うんですけど、割と下のエスコが透けるぐらいしか塗ってないんで、こう端が厚くなるってことはなかなかないんですよ。純正らしいプレスライン。こっちとかも分かりづらいな。まあイメージとしてはそんな感じです。
手研ぎの地獄が始まるでさあ最後のスプレーパテを研ぐか、最後かどうかはまだ分からんけど、180番。
疲れた。ちょっと気になるところはあるけど、まあパテは打たんでもいいかな。もう追い求めよったらキリがねえからな。まあ色は元色の白になる予定なんで、ちょいちょい気になるところはあるけど大丈夫かな。黒だと嫌だけど GTR は白になる予定です。 GTX の白と GTR の白はなんか違うような気がするんですけど、また分かる方コメントくれたら嬉しいです。色番号となんか配合データがまた分かれば教えてくれるとありがたいです。 GTR の白の色番号よろしくお願いします。とさっきちょっとスプレーパテの話をしたと思うんですけど、これ普通のパテ、これマスキングテープ貼って、スプレーパテを垂らした力いっぱい垂らして、これぐらいの厚みしか出ないんですよね。多分リアルにどれかな、1ミリはもう絶対ないですもんね、力いっぱい垂らして。ということは側面のスプレーガンで塗ったのとかはもう全然こんなに塗ったら垂れてしまうので、全然この厚みとか絶対塗れないんですよ。リアルにさっきドアの鍵穴にマスキングテープを貼ったやつ、これもなんならほぼほぼマスキングテープと厚みが多分変わんないですよね。スプレーパテで形を作るとかいうのはちょっと厳しいんですよね。自分はあくまでもペーパー目を消すのと、まあ歪みを確認する感じで塗ってます。スプレーパテで形は厳しいよ。普通のパテなら全然これぐらい盛れるけどっていうか、もう真っ平らな紙がこんだけくしゃっちなるんですよ。それだけ収縮するんですよね、パテに。分かりづれえけど裏見たら分かるかな。こんだけ収縮するんですよ。なので伸びた鉄板の上にパテを塗るとこれと同じ状況が起きて変なことになる。恐ろしい。ボンネットも研ぐか。これやっぱ番手を変えていくんですか？そうです。最終何番？最初はもう40番あで、最後の手研ぎとかはもう180ぐらい。もう二液のタフで抑えられるのが180がギリぐらい。
次がダブルアクションソフトパッド付きの、220万、ソリッドの白なんで220、シルバーの時は確か280。これで今から磨きます。サフ塗りたいのに出ちゃったな。もうとりあえずボンネットだけサフ塗るか。左側面はちょっとエスコ塗ろう。とりあえずボンネットだけサフを塗りたいと思います。俺もなんか三脚高いの欲しいな。低い。大変だ。もうマジ来んなってこのバカ虫が本当。本番の時来たらマジでぶっ飛ばしてる。ドアとクォーターはエスコ行こうかな。中華エスコノンクロームプライマーとかに変えた方がいいんかな。あんなんは誰か使ったことある人使い勝手コメントください。密着の性能とか知りたいです。使ってる方よかったら教えてください。
ケー。